トゲラジ、こんなコーナーやってほしいパート2です。おーパート2、パート2。本番組は常にリスナーさんからトゲラジでどんなコーナーをやってほしいかを募集しておりまして、本コーナーではそこで集まったコーナー案を実際にやってみようというコーナーになっております。はい、では、はい、本日こちらのコーナーをやっていきましょう。理想的〇〇とは。イエーイ。〇〇〇〇。このコーナーでは私たちの楽曲理想的パラドックスとはにちなんで、私ゆりが理想的〇〇とはというお題を出してみーちゃんに答えていただこうというコーナーです。はい、リスナーさんからいただいた内容を少しマイナーチェンジさせていただきました。うん、でん、みーちゃんが思う理想的朝ごはんとは。朝ごはん、そう、私はね、みーちゃん結構食べるのが好きってね、自己紹介でも言ってるし、好きです。いつも X とかめちゃくちゃ美味しそうな写真をね載せてるからちょっと理想的な朝ごはんは何かなと思って聞きたいと思ってます。うん、食べますか朝ごはんは。朝、一応ね家出る前に食べるんですけど、うん、私はね実は朝はね睡眠を何より優先したいタイプなんですねそうですね、そうなんですよねということでですね、うんうん、まあ大体仕事の日の朝ごはんは、うん、トーストか、うん、レンチンしたおにぎりなんですよ。はいはい。そう、でも理想的なんでしょ。理想的なら、うん、理想的は優雅な、ね、時間があったとして何でも食べれるとしたらだったら、ザ朝ごはんみたいなのをめっちゃ想像する。和食、いや洋食。あ、そうか、人によるか。そう、ワンプレートでそう、ワンプレートでなんか丸いお皿にサラダが乗ってて、うん、目玉焼きが乗ってて、はいはい、でウィンナーとか、うん、もしくはベーコンでもいいんですけど、うん、乗ってプラス食パン、トースト、めっちゃ美味しそうなトースト。そうなんだね。めっちゃ美味しそうなトースト。なんか朝ごはんって感じがしてさ、うんうん、テンション上がりませんか。確かに。私もパン派ですね。おいいです。じゃあ理想的朝ごはんは、はい、洋食の美味しそうなトーストとかの、ね、長くない美味しそうな洋食のプレートです。はい、です。でした。はい、朝を感じるやつ。朝を感じたいね。うん、まあ、何より睡眠が一番ということが、まあ、皆さんにも伝わったかなと思いますじゃあ次いきますね。はい、第2問、みーちゃんが思う理想的な休みの日の過ごし方は何ですか。はい、休みの日の過ごし方これは ね, ねこれもさ、ちょっといいよちょっとね、さっきとかぶるんですけども、ね、もう寝たいんですよ、とにかく睡眠を取りたい、寝たいんだね。はい、うん、のでお昼過ぎまで寝るで、うん、あーもうこんな時間かって言ってちょっと1時間ぐらいねベッドでスマホいじって、うん、行動開始する。でも朝じゃないんですよ、もうそれ。起きた時は昼なんですよ。そう、多分1時とか2時になってる。で、あ、気づいたら休日終わってたみたいな日が割と好きです。いいの、それが最高なんだ。そう、何もしないをするんで。もったいないな。ちょっと私はしません、そんなことは。不服そうでしたね、今の。睡眠はまあいいけど、うん、無駄だから。無駄、うん、早く起きてやりたいことするのがいいよそっか、そう、そうですか。まあ、あなたの理想の休みの過ごし方は睡眠第一、はい、でした。はい、ちょっと私と合わないね。そうですじゃあ次、もう最終問題いっちゃっていいですか。はい、どんとこい。みーちゃんが思う理想的な趣味とは何でしょうか。趣味、そう、これはまあ自分、私だったら、うん、結構インドア派で最近ゲームにねハマってるんですけど、ね、毎日やってるんだけど、アウトドアな趣味もちょっとやりたいなって思って、うん、まあ、やらないが結構な割合占めてるけど、やるとしたら、うんうん、釣りやってみたいなって釣り、そう、渋いね、動物の森で魚を釣りまくってるのでちょっとリアルでも釣りちょっとやったら楽しいんじゃないかって思って。それもゲームかな。そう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 釣りです、私は。みーちゃんは何ですか。なるほど、やってみたいっていうんだったら、うん、スキーはやったことあるんだ、2回ぐらい、うんうん、スノボやってみたい。怖いよね。怖くない。怖い、両足が固定されてるんだよね。ちょっと怖いよね。で今さ、うん、仕事でドラムとかね、うんうんうん、やらせていただいてるじゃん、うん、万一で危ない、怪我なんてしたら、ね、危ないよ、できない、うん、そうだね、ね、いけないから、まあ理想ね、1年ぐらいの休みがない限り、いや多分できない、やんないんだけど、折れても大丈夫なように、そうそうそう、まあ一応折れても、うん、まあ、1年あれば大丈夫だろうっていうことで、うん、いや私もスキーやったことあるけど、うん、すごい絶対今日骨折るって思って滑ってためっちゃ怖かった途中絶対さ1回は感じるよね、危機を。足をなんかハの字にしなきゃいけないじゃん、うんうんうん、あれで膝が痛すぎてさ絶対折れるって思う。膝が、膝
のかかり方ってことだね、きっと。下手なのかもしれないけど、うん、まあ、理想的な趣味は、スノボをしてみたい、はい、ということでした。はい、以上で、まあ、この3問で終わりなんですけど、はい、みーちゃんの理想が分かったコーナーになりましたね。はい。はい